おはようございます。本日は12月30日9時29分土曜日でございます。おはようございます。それでご飯を食べたいなと思います。本日のご飯は昨日マラドーナの国旗とか何ですかね、写真とかユニフォームとかあった、こちらアルゼンチンのユニフォームがあったところでございます。こちらを食べたいなと思います。それとシリアルと、今日も喉の調子が悪いので乾燥してますので、こちらを飲みたいなと思います。そしてパンですね、いただきます。はい、ご飯を食べました。本日はフィレンツェからローマの方に行きたいなと思います。はい、時間もないので、最後にね、こちらの部屋の紹介をしてなかったので、ルームツアーをしたいなと思います。こんな感じでロフトもついております。こんな感じのロフトで、下を見るとこんな感じでございます。そしてもちろん中には、本日は雨でございます。はい、でこんな感じでソファーがあって、テレビがあって、こちらキッチンがあります。そしてトイレ、バスルーム、そして本日は雨でございます。なのでローマの方に本日は行きたいなと思います。それでは行ってみましょう。はい、ありがとうございました。それでは行きたいなと思います。雨やんだ。カジャ。はい、駅に着きました。あいにく雨が止んでくれたので、雨に当たらないで入れましたね。電車はリザーブしているので、10時28分なので、今10時6分、少し時間があるので、まだ時間が出てないですね。朝、こちらでもチケット買えるんですけど、結構年末とか、休みの時期になると購入できなくなるので、こうやってね、サイトの方で事前に買うのをお勧めいたします。私たちは結構前に買いました。この券売機で買う感じでございます。はい、掲示板に出ましたね。ローマ、テルミニ、10時28分、僕たちが乗るやつは8905ですよね。こちらどちらから乗れるかまだ出てないですね。一番右側のとこなんですけど、出たら、そちらの方に行きたいと思います。本日12月30日なんですけど、寒くないですね。むしろヒートテック着なくても全然大丈夫だと思います。人によっては、僕は結構暑がりなので、全然大丈夫ですね。ヒートテック着てるんですけど、このワッフルヒートテック、暑いですね。はい、うちらの荷物でございます。ローマ、テルミニ、ちょっと電車遅れてますね。ちなみにキャリーはこの上しか乗せられないので、でっかいキャリーは乗せられないです。まあギリこんな感じ。無事動きました。はい、電車乗りまして、ここから1時間半向かいたいなと思います。わあ、荷物がすごい。外の景色は綺麗です。現在こちらもう少しでローマに着きます。あと30分ぐらいですかね。こんな感じ。着く10分前ぐらいにはもう出る準備をしたい方がいいと思います。めちゃくちゃ人が多くなるので、ですので早速ちょっと準備をして出る準備をしたいと思います。ローマに着きました。5時12時10分電車少し遅れましたね。はい、4時ローマに着きました。これから家の方に行きたいなと思います。ローマ駅から割と近いので、
歩いていきたいなと思います。この前駅こんな感じです。出たらローマの街並みでございます。またいい感じですね。ローマ暑すぎるので脱ぎました。6階まで上げました。こちらです。部屋は重たくてエレベーターがないです。オッケー。 If you want to open, open with thisYes. And then this. Okay. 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 Thank you. Thank you so much. Bye. Thank you very much. 今回の部屋はこちらでございます。ルームツアーの方をしたいなと思います。はい、こちらがベッドルームになりますね。はい、こちらのドアは非常用なので、こちらの奥は使えません。こんな感じでございます。はい、でこちらがあってキッチンはこちらになります。はい、洗濯機も乾燥機もあります。そして外はこんな感じですね。はい、さっきフィレンツェ雨が降ってたんですけどローマ天気はいいですね。はいはいはい、こんな感じでございます。はい、なんかグラフィックがいっぱいあって割と治安が悪そうな感じはちょっとしますね。でもローマの駅から割と近いです。歩いてまあ20分ぐらいですかね。はい、はい、こちらがバスルーム。はい、それでは早速行ってみたいなと思います。ウェモガインがおかそなんかありますね。しかも今回こちらキャリーを登って上がってきたんですけど、こちらなんと5階6階、うん、そんぐらいだと思うんですよ。この距離この狭さ、キャリーはちなみに25ぐらいあると思うんですよね。はい、こちらはねやばかったですね。ちょっと何だろう、あはいって感じで、こんな感じで出れますね。エレベーターあるとことあることあるところをお勧めいたします。チェックしたいな絶対。うわ、うん、うん、叩いて売りはあるじゃな。ああ、鳴らしちゃっちゃった。それではちょっとお腹減ったので今からご飯食べに行きたいなと思います。今からトラムに乗ってご飯食べに行きます。目の前は公園でございます。こちらにバスって書いてあるんですけど、こちらで来るのかな。こちらで Google マップ出てきます。ボナペティーノ。前の人も待ってるんですかね。こちらにバスが来るかよく分かりませんが、スーパーだ。こちらで食材買いますね。とりあえずバスが来なそうなのでちょっと歩いていく感じでございます。30分かかる感じなんですけど、とりあえず今その間にあのキックボードのアプリがあるので、そちらをダウンロードできるかちょっと試してるんですけど。え、行って俺を文がちょっとダウンロードが難しい感じですね。ですのでちょっとできない感じですね。はい、なのでちょっと歩いて向かいます。アプリ違うのをダウンロードできました。LIME ってやつですね。こちらリメってやつなのかな。ダウンロードできたのでちょっと乗ってみたいと思います。
今キックボード乗ろうと思ったんですけど ID が必要なので ID 部屋に取りに行かないといけないのでちょっとこちら自転車だったらおそらく大丈夫だと思うんですよ。なのでちょっとこちらを乗りたいなと思います。もう全部日本語とか韓国語もう全部その言葉が出るので使いやすいですね。オーディあった。この自転車めちゃくちゃいいですね。乗りました。こんな感じで出てきますね。時間帯と 4.90 ユーロです。ローマヘッピシ、そして暑い。うわー、あれちょっと行こう。ほやジェラート、はい、もう行きたい店が閉めてたので違うお屋さんに向かいたいなと思います。天気がいい、すごく暑い。そしてローマはすごくおしゃれな人が多いですね。フィレンツェはフィレンツェの雰囲気があって、ミラノはミラノの雰囲気があって、なんかファッションのスタイルも全然違くて、ローマおしゃれですね。なこんなで着きました。こちらでございます。だいたい12からとかそのぐらいの金額です。ちょっと入ってみたいなと思います。入りました。すぐコーラ頼みました。ゼロコーラ。じゃあローマローマ、俺まで潜るかね。ほら、俺まで。あ、こちら麺がめちゃくちゃ美味しそうです。目の前の席にいろいろ出てきてるんですけど、めっちゃうまそうでみんなシェアして食べてる。美味しそう。来ないかな。カルボナーラ、うわー、マジケッタ。カルボナーラ、うわー、ニョッキ、ニョッキ、トマト、バジル、オーブンニョッキ、わー、これはちょっと美味しそう。ちょっと違う感じのカルボナーラかもしれない。ちょっと食べてみたいですね。はい、食べます。うわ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 、ニョッキです。うわー、完食いたしました。こちらで食べてきました。カルボナーラめちゃくちゃ美味しかったです。はい、次のところ行きたいと思います。こちらの道がすごく綺麗ですね。フィレンツェとかなんかミラノの雰囲気は全然違うので、なんかこういう感じのバーとかがすごくなんかいい感じですね。こういう暖かい時はテラスはいいですね。すごく皆さんテラスとかで食べています。イタリアめちゃくちゃテラスがあるので、はい、テラスもおすすめするんですけど、携帯とか置くと怖いので危ないです。でストーンアイランドを来てる人はめちゃくちゃ多いです。やっぱりイタリアですね。こちらの駅の目の前にあるバーバーなんですけど、めちゃくちゃおしゃれ。スンチョンバーバー、
뭐가와古着屋さんです。こちらも古着屋さん。このカボールっていう駅です。うん、せっかくなのでこちらのローマの古着屋さんの方に入ってみましょう。こういうやつなんかすごく可愛いですね。12ユーロ。ここら辺の最近流行りのダサ革みたいな感じ、すごく可愛いのがいっぱいある。今流行りのダサ革です。こちらこういうの可愛いですね。わあこちらも古着屋さんですね。うん、こういう可愛い、こういうの可愛いですね。昔のやついっぱいありますね。古着屋が。120ユーロは얼마야？120ユーロや。ちょくまん、ピサね。こちらも古着屋さん。キングサイズ。コロッセオがあっちにあります。コロッセオの近くに結構いろんなお店があります。この感じ、いい感じですね。めっちゃ人がいる、このピザ屋。この自転車、すぐ登録できるのでおすすめです。これ？ああ、マシケッタ。不動産情報をお伝えいたしましょう。うん。まや。家賃いい。ユーロが1200ユーロ。売れてますね。うわあすごい。이게뭐야？뭐라고？시장？아시청？ちょっとあっちの方に行ってみましょう。しかもおしゃれですね。はい、うわあ綺麗ですね。うわあ1000円。普段からご飯を食べたらコーヒーを飲むんですけど、アイスアメリカン飲むんですよ。で、まあ、イタリアに来てからエスプレッソを出してもらうことがすごく多くて、そのエスプレッソがすごく美味しいんですよね。それからですよ、毎日エスプレッソが飲みたい病になっておりますね。なので今ご飯食べた後までエスプレッソがすごく飲みたい。美術館かな。先日発売されたばっかりのレイバン の、 あのカメラ付きのメタのやつなんですけど、こちらがね、こちらイタリアの方でも売ってるのでちょっと購入を検討してる感じでございます。アメリカでは売ってるんですけど、日本では発売されてなくて、ちょっとこちらイタリアにいる時にでも購入しようかなって考えております。こちら湖のところでございます。人がめちゃくちゃいっぱい。ああ、うわーすごいですね、この迫力。いや人がめちゃくちゃ多いです。はい、見ていただいた通りめちゃくちゃ人が多かったです。ですので、ただあのちょっと写真と動画を撮って通り過ぎました。散らかすみだため具は引くチンブローマンだろうか。はい、奥さんの友達にちょっとたまたまローマで会えるので今会いに行きます。ちょっとカフェでも行こうかなと思います。
이카페에가요멀르지만빌리커피가사그근처에있던데오라츠오サッカーの昔からラッツォのファンでサッカーは大好きなんですよね。わあラッツォ。昔のユニフォーム僕持ってるんですよね。166。わあこっち向いてますね。こっちに行きます。ジルサンダーがあったりバレンシアガがあったりディオールがあったり、はい、こちらが有名な階段ですね。わあ人がすごく多い。縁があるよ絶対に、はい、香港で通ったバレエの先生とちょうどたまたまローマで会えることができるので今こちらの近くで待ち合わせをしております。すごいです人が。そしてこちらはいこちら湖、目の前にはモンクレールでございます。うわ人がいっぱい。そうするとプラダもあります。グッチ、ブルガリ、カフェに来ましたがすごく人がいっぱいいるみたいです。入れるのかどうか。すごい人です。こちらローマの三大コーヒーみたいです。めちゃくちゃ美味しいみたいなので人がすごいですね。席に入れました。こちらメンダンがこんな感じです。エスプレッソとアイスアメリカーノ。すごく暑かったです。中が暖房がすごくて。そしてアイスアメリカーノなんですけど、こちらアイスアメリカーノはすごく甘いアメリカーノなので、まあ、僕のスタイルではないんですけどね、アメリカーノを頼むとブラックのやつが来ないので、まあ、そこら辺は皆さん、ご了承していただいて頼んでみてください。わあ、目の前まで来れました。こんな感じでめちゃくちゃ綺麗ですけど人がめちゃくちゃ多い。すごいですね。12月に来るとクリスマスツリーがあるのでおすすめでございます。夜に来るとすごく綺麗です。上に花がありますね。で後ろに星があるんですけどすごくいい感じです。ローマはめちゃくちゃ人が多いですね。ミラノとフィレンツェと違って観光客がすごく多い印象ですね。ほらすごいですね。うわ、まあ、12月30日ってこともあると思うんですけど、まあ、クリスマスシーズンってこともあって年が明けるまでクリスマスなのでメリークリスマスハッピーニューイヤーなので。うわこの人を見てください。さっきも人がいっぱいでしたけどやばいですこの人は。うわちょっとせっかくなので前まで行ってみたいなと思います。
イタリアはね、治安が悪いのでね、荷物とか結構すられるとかいうので、皆さんカバンとかちゃんとね、こうやって前に持ってるんですけど、気をつけてくださいね。うわ、この人やばい。この目の前のホテルなのかな。うわ、多分ここら辺とか家とか、どんな気分。うわ、毎日こんな多分人がいると思うんですけど、これはすごい人ですね。ちゃんとすごく周りに警察もいっぱいいるので、はい、ちゃんと警戒してるみたいですね。こうやって降りてくれとか、なのでところどころに警察の方がいるので、物売りとかも全然中に入ってくるといないですね。うわー、目の前に見るとすごいですね。肉眼で見るのをお勧めいたします。わー、これはすごい。こちらちょっと写真を撮りたいなと思います。すごい人、本当に人が多すぎて暑い。わあ、ちょっと喉が渇いたので、ワイフがジェラートを食べたいというところで、ちょっとジェラートの方を食べに行きたいなと思います。明日コロッセオ行くので、このコロッセオのね、マグネットのやつを買おうか悩んでいるワイフでございます。もう完全に中毒でございます、これは。はい、これと一緒に写真を撮りたいらしいですね。まあ、こういうのがインスタでめちゃくちゃ流行っているので、かわいくない、これ。かわいい、これがかわいい。これもなんかあのピザカップよりかわいくない。色を着ようんで、色んな、あ、これ私もいいと思うよ。気温語の気温語記憶しな、言うこと記憶か、いいことちょんね。うん、それがいい。これはジュリアンスの気温が、はい、それがいい。わかりません。かわいいローマ2ユーロ、これもかわいいじゃないですか。2ユーロ、はい、こちら刀です。これお土産に行くと絶対刀があるっていうね、中学生の修学旅行の時にはなぜか知らないけどこういうものが欲しくて買ってました。僕はちなみに中学校から木刀を買いましたね。社長、キオプタン、これはなんだ、なんかうまそう。아이거먹을수먹고있는사람이있었잖아어먹어볼래그래그래여기전통빵인것같아있다어스위트같아먹어볼까저거하나먹을까요こちらのスモーノを買いました。こちらジェラートも美味しそう。여기있네
ショート来ました。ショートでも全然いいですね。はい、あ、写真中がいいか、写真撮ろう。マシそう、うん、もごもごおっとマシ、サンソンハルソクソ食べたことないよ。おお。でもサクサクしてクリーミーが美味しい。ちょい、どう？うん、大変だ。여기먹어봐피스타치내가다아까사먹었지初めての味初めての味です。こういうのはいいですね、持って歩くのは。目の前にある先ほど買った目の前のこちらのマンゴーが美味しいですって。また食べるんですか、もう一個マンゴー。小さいので食べよう。確かに美味しそうですね。このクレープめちゃくちゃ美味しそう。クレープ大好きなんですよね。買ってきましたね、はい、すぐそちらで食べてすぐこちらです、はい、10秒とかかってます。バッチリです。一軒一軒全部食べてる感じでございます。可愛いですよね。写真撮ってください。はい、写真撮ります。何ですか。マンゴージェラート。じゃあ食べてみます。マンゴー好きじゃないけど3つのダメ、うん、ジェラートっぽい。이게ジェラートじゃん。지금까지약간クリームアイスクリームマシタジェラート。お、濃厚なマンゴージェラートです。こちら目の前にあるスレギトンでございます。ゴミ箱ですね。ちなみにモバイルバッテリー売ってる人がいるので充電には困らないですね。薬局です。ファーマシア。こちら中のやつがサンタマレノベランみたいな瓶があるんですけど、めちゃくちゃ可愛い。スキンケア。アベンヌもある。あれを乗らないといけないのだ。あれを乗らないといけないのだ。乗れるか。おい、どこか、どこか。イーストパック。ちゃんとバスで今家の方に向かっております。なんかルートが変わってるんですよね。 Google マップでは出てこなかったんですけど、もう違うルートで行ってるので、行ってる。オッケー、着いた。오늘은사람들만만나고끝났어。着きました。来ました。こちらスーパーなんですけど、早速スーパーの方にちょっと買い出しにしに行きたいなと思いますね。私香港の家見たやろ。懐かしいやろ。入り口にあったんでこちら。はい。生ハム。本日はこのサラダとポード、ブドウ、ブドウです。ミズリーはどれを買おうかな。
quanto? Due? Mi secca? Grazie. Quanto? Va. T ボンステーキも買います。こんだけ買いました。いくらするんでしょうか。はい、本日は、スーパーで49ユーロです。この量で、はい、後ほどちょっと買った商品の方は広げて見せたいなと思います。はい、家に着きました。よし、こちらの階段ですよ。여기다. 하이, 무지, 이에의 홈에 스키마시타. 후. 현재의 시각은 19시 45분 でございます。こちら炭酸水とこちらが水でございます。ポテトチップス、お肉、お肉、お肉、そしてミズリー、生ハム、グリーク、サラダ、こちらが、バナナ、バナナを忘れる、ポド、ポド、ブドウ、お菓子、卵、リゾット、リゾット、こちらで全てなります。はい、本日はこのサラダと、ブドウとティーボンステーキを食べようかなと思います。先ほどティーボンステーキこの金額がね、6.47 ユーロですね。はい、本日のご飯はこちらになります。ティーボンステーキ、ポド、ブドウ、サラダ、グリークとシリアル、そしてこちらが炭酸水でございます。早速いただきたいと思います。わーい、こまおこまお、カッチモクチャ、うん、まずはブドウを食べたいなと思います。おすすめをもらったブドウですね。ソースイートって言ってたので、イタリアってブドウなので、うん、ノースイーツ、お前か。9時でございます。鐘が鳴っております。